まあ、レコーディングも、はい、1月に終わりまして2月21日に太平芸術展、はい、人間史の7枚目が出ましたね、結構、さらっといくかと思ったら苦労しましたね、このアルバムも。俺まだレコーディング続いてんじゃないかって気が、夢見るのな、あの苦しい、そろそろ、まあ、見なくなったけど、最初の水だ、大体さ、ここをまずリズム取りしてた場所でしょ、ね、このオリオン鹿の上のマグネット、今宿泊してる鈴木亭がミックスの時に泊まって早いでしょ、そうもうね、同じようななんかレコーディング続いてるって知ってるよ、次はね、ここでやってるからね、じゃあ、あの課長も、こちらも、なんで、レコーディングの時みたいに、まだ帰り遅いのがって、毎日聞くもんはどんますけどさ、遅くなってんね、遅くなっちゃったな、この感じ。で、大体スタッフも一緒でしょ、そうなんだよね、レコーディングの時とかも。ダブルやね、この撮影ね。まあ、大体去年の7月、8月ぐらいからかな、はい、まあ、作曲などに取り掛かって、夏頃から練習して、それで、まあ、9月、10月、11月ぐらいには一応曲揃って、14曲作っちゃったもんで、アルバムさん入んねくって、全部ね。結局2曲ハウス出ちゃったんですね。そうですね、やるだけやって歌詞できなかったらハウスを出したんだよね、で歌詞が苦労しましたね、これね、苦労しました、いつもですけどね、はい、7枚中7枚歌詞苦労してますね、これね、1枚目だけ苦労しなかったね、はい、そうね、1枚目は全部できてからレコーディングさ取り掛かったんだ、最初はやっぱりその曲のストックがあったからね、あるストックで、2枚目からもう苦労したよね、2枚目だってほらレコーディングして太陽黒点とか曲は録音しちゃったのに裏入んなくて歌詞できねえで、遠藤さん怒ってもういいよって言って、その詞書かないならもうケンちゃん書きなよと言って、本当にまさか書かせるかって言ったら良くて、いやーと思って、そういうことがラストレベルハンデーも同じこと繰り返すのかな、ダメかもしかして遠藤さんと、まあ、ワンドのメルダックっていうレコード会社時代のディレクター、制作の人だけどね、もう結構大和な人なんだけど、普通ってこうどっかで切れた時にボールペンパッて投げんだよな、バンドほら、うだ入れ2月台はで、うだ入れ中時にお前ら本当に歌練習してんの、歌甘く見ちゃダメだよとか言ってな練習してませんって本当にさその通りなのよね、楽器だけ練習したってしょうがないんだよとか言ってな、君も練習してませんねえ、いいのか、いやまあね、自分の曲ですからね。出たよ。出した空気になんないな。ね、で夜も遅くなってなかなか撮れなかった時よ。もうこの曲明日でいいやとか言って、もう撮れない、今日はもうダメだよとか言ってね。遠藤さんのボールペン傷だらけだめだよ。本当によ。そういえば。という意味ではよ、今回はそういうディレクターっていう存在がいなかったので、全く僕らがプレイシーのディレクターであり、ディレクションというかこの歌は合ってるとか合ってないとか、このプレイはいいとか悪いとか、今まで遠藤さんがやってきたものを全部自分たちでやらなければいけない。はいはい、まあ、これが、まあ、最大の苦労といえば苦労ですかね。でもなんか、まあ、歌詞とかそういう確かに遅れて申し訳ありません、でも歌とかもあるとお見事に取れてますね、なことない、でもなんか、まあ、歌詞とかそういう確かに遅れて申し訳ありませんでした、
でも宇多田カバーあるとのを見伸びてくれてますね。そんなことない。まあ音程すごいやばいけど、そのやばくてもいいって言って妥協するのが伸び伸びという表現だとすればそれはまあ伸び伸びしてますね。あー変でフラフラとって、あそこ本当にフラフラしてるんだよな。前もあったら何回の曲で高速のネジだ、うん、彼頭の血のすげえ外れ。あでもあの場で、まあ、結局ほら、まあ、その歌手が惜しさっていうことにもつながるわけだけど、うん、レコーディングを仕上げなければいけない日にちがもう残り少なくなってるにもかかわらず入れなければいけないっていう状況があの歌でまあいいやっていう妥協につながったわけですよね。だからやっぱりもう少し時間あればもうちょっとイズムできるかなとは思うんだけど、でももうちょっと時間あればもうちょっとしできる時間が伸びるだけでね。すごいできねえんだよね。そういうふうにしかならねえんだね。まあなんで輪島と付き合うっていうことはそういうことだね。なんで輪になるわけですか。輪島と一緒に音楽活動するっていうことはそれに耐える。まあ輪はもう7枚目に至ってそういう記録はもうまず、ね、根性はできたけど、忍耐力は、まあ、真っ白も結構できたよね。うん、できたね。まあでも周りのスタッフは、まあ、結構ね、なんでだべなって本当は言いてんだろうけど、まあ、死っていうのはその時に浮かぶか浮かばねがっていうことなんだな。で結局本人がその気にならにゃ甘えっていうことなんだよっていうか、その独創みんな死が湧いてくる状況に自分を置くっていうことがまず大事だよば、うん、あのね、うまくうまくいくのもねえし、やっぱり迎え知ることもないし、本当にね、うん、難しいっすよ、うんうん、いや、受験勉強でもみんなだね、ただなんとなく授業で入れて教科書読んでも全然頭さん入んねえね。例えば浪人してもうアドはねえってなればもう死ぬ気でやる班でやっぱり入るわけだよ。どうにってやっぱり死ぬ気で勉強しねえかやっぱり何とも言えねえんだけどよ。前も言ったかもしんねえけど、輪島の合格発表は見に行ってな、代わりに仙台と始まりの班で願ったってすっげえショックだよな。自分の番を願ってるショックだよ。なんていうかなと思って、まあでも勉強してねだったからね。だよな、勉強しねえで落ちるのは当然だよな。あのレベルやな勉強しねえなさいのことだよな何の話だっけなんで、ね、いや今回のアルバムの苦労話、うん、どうした、ね、自分として妥協したくないわけよね、うん、やっぱりまあ結局最後にアドオブになって歌妥協せざるを得なくなるけど、うん、2人ではでもそれは時間かかっちゃう。最後のほら3日あたりで3日で2曲とか作ったね。で1週間で3曲とか4曲作ったから最後、うん、1週間で4曲できるんだったらなんで早くその気になんねえのかって、まあみんなが言ってるのは、まあ、そこだ言いたけど言わねがったのはそこなんだよな、きっとね、それは受験勉強と同じよ、うん、でもう浪人してあともうねっていう時にガレブーンって勉強するでも死ねがした、そこと一緒なんだな、きっとちょっと違うね。あれなんでまだ物を作るのは確かに受験勉強よりはずっと難しいけど、でも本気になればっていうか、この作りて作らにゃっていうより作りてっていうか、もう弟子の世界さ入れる体制っていうのがあるわけなんですよ、作詞モードっていう。作詞モードさ入る条件っていうのは何なの。いや、あの筒井康隆とか言ってましたけどね、うん、まあちょっと汚い話ですけど、うん、うんこ、うんこを溜めるようにっていう例えがあるんですね我慢して我慢して我慢してギュッとということは、普段譜面で譜面がいいなと思いつつも譜面がダラダラっていう
やっちような感じに見えるけど、実はうんこ溜めてんだ。そう、それなりにあのその雰囲気というか、その世界に入り込むためにね、まあ本読んだりドレレレしてるんですけどね、なるほどね。それが今日やってるんですよ。まあ確かに、まあ友達を褒めるのもなんだけど、もう有馬くんの詩のセンスというのはすごいものなんだ。でね、やっぱりそういう、まあ、仮に天才という言葉を使うならば、やっぱり天才のやることはやっぱり凡人には分かんねえんだけどさ、どうさそこで評価されてるわけでもないのね。やっぱり別に詩がいいとかっていうのはうまく雑誌に載るわけでもないですね。まあでも本人のバンドの中ではそう思われてるだけだね。とりあえず寂しいな。いいかなと思うんだよね。別に評価されなくても、まあ、だ自分は良ければね、自分がいいと思うものを作るしかないよね、うんうん、まあ、と思ってますね、うん、でもこうね、インタビュー受けたりして、まず最初に歌詞のことを聞かれたりするのは、うん、評価されてるっていうことなんでしょう。まあ、いかにその自分たちが思ってる以上にみんなは詩を聴くってことだよね。こっちはほら、まず作曲っていう段階でいい曲作る、いい曲作るっていう風に考えるわけだよ、うん、なんか印税っていうのは作詞半分作曲半分だけど、本当になんか腑に落ちねえようなぐらい 作詞っていうのはウェイト占めじゅうわけだよ、まあ、お金の面だけで言えばな、うん、でそれは腑に落ちねえなと思ってたけど、やっぱり詩っていうのは大事だなと思って、思うよね、やっぱり。やっぱりね、うん、例えば今回入ってる天体思考表なんていうのは、我が作った段階ではすげえ高くだったわけだ。そのいや、私はお金だったよ。あれは何かいやいや、うん、だけどアダムスキーに聞いてよとか、ああいう詩が入ったおかげでなんか、もうこの曲いい曲だねみたいな思い出し始めだしね。あれは詩作りがやったというか、うん、味わかる曲調にね、うん、だからそうだよね、漏れる漏れるっていう時だから、そう、俺絶対漏れる、うんこじゃないよ絶対この曲だ、14曲作っちゃったから、まあ、曲絞らなきゃいけないっていう段階で、うん、俺あの曲絶対漏れる、あと ED75 入ってるんだけど、ね、あれも漏れると、で今漏れた2曲を入れるつもりだった、いや、その2曲を外すつもりだと、うん、で、マスヒロモアもどうせ外れるんだからいいかなって言って、あの2曲はさ、ね、すんげえ妥協して一発撮りでね、撮ったんだ。だっけ、和島外れた曲、外そうと思ってた曲から詞書いたんだよいや、まあ、まだ言わねがったのはあれなんだけどさ、うん、絶対入れた方がいいと思ってたのよ。でも、それは言ってたよね、前からね。まあでも、わわほら、作った本人がこれ外すねして言ったなもんで、やっぱ最後に書こうかなと思ったんだけど、書くかなと思ったんだけど、なんか一番最初に取り掛かってたね。いや、あれは詩書きたかったの。おお。でも、ああいう悩む詩、まあ単語は別としてもさ、テーマはもう、すぐ見えたんですからね。まあ結局わわ、まああんまり、まああんまり書かねえと言いつつも12曲中4曲書いちゃったけどさ、結局テーマが見えればそこからは早いんですよね。早いね、うん。